夕雲は海上自衛隊の護衛艦。山雲型護衛艦の6番艦。青雲、型として分類される場合は3番艦となる。艦名は夕方に立つ雲に由来し、同じ艦名として、旧海軍夕雲型駆逐艦夕雲に続き2代目である。夕雲は第4次防衛力整備計画に基づく昭和49度。 計画2000トン型警備艦2209号艦として、住友重機械工業を浦賀工場で1976年2月4日に、寄港され、1977年5月31日に、浸水、1978年3月24日に、収益し、第3護衛隊軍、第21護衛隊に編入され、佐世保に配備された。 1982年3月27日、第4護衛隊軍、第23護衛隊に編入され、定警校が大港に転籍。1990年1月31日、第23護衛隊が大港地方大霊下に編成がえ。1993年7月12日に発生した、北海道南西沖地震による災害派遣活動に従事。 1997年3月24日、台番号の改正により、第23護衛隊が第25護衛隊に改称。2000年3月31日に発生した、ウッサン噴火による災害派遣に従事。2005年6月17日、除籍。総工程は、約65万2372回りであった。なお、歴代艦長には、大田文雄。 phd がいる。海上自衛新聞2005年7月1日第4面、遊具も、が、自衛換気返納。ありがとうございます。